お、427。増えてますね、ちゃんと。増えてますね。4億円でもいいんだけど。そうなんです。ご飯はいっぱい食べるんですね。一日中、ご飯はしっかり食べてて。9から13.5。そうですね。だからうんちも。うんちも2回、4回、2回、3回、2回、4回、2回、6号ですね。まあでも4回から何回3、3、8回ぐらい。そうですね。まあ10回ぐらいまでは出てるよね。なんで臭みが出てしまう？わかんないんですよ。それまでは全然してなかった。してなかったんです。だから7月3日から。そうなんです。昨日、鼻風船出るぐらいの時とかも。あります？あって。こういう時に限ってしないの？先生の動画はありません？くしゃみしてない。今回はないですね。もし取れたら。わかりました。今からちょっと光線照射療法と赤い光当てて吸入。今鼻風船出ました。吸入の準備してて。おとなしいですね。いつも登ろうとするんですけどね。難しいんだよね。あ、でもその感じで大体濡れてる感じですね。だから鼻水出てんだよね。出ますね。もう一回点眼薬出しますね。はい、で点眼点鼻を1日3回以上していただいていいですか？はい。風邪ですかね。まあ鼻炎、風邪って言ってしまえば風邪かもしれないですね。あ、運動教えてください。だけど弱いね、この子、そういうのは。弱いですね。なんか一気に急に来たって感じ。しばらくなんともなかったけど。ああ、先生鼻水出てます。こういう感じ。横側に鼻水ついてます。わかりました。ちょっとこれでしょう。じゃあこのままちょっとこちらのケースにしましょうか。はい。そのケースに入れてもらってください。そのケースごと預かりますんで。はい。